はい、皆さんこんにちは、ワナルゲルビッシュです。では今回は This is the Police 2続きをプレイしていきたいと思います。ということで、12月に入りました。12月1日になります。なんか This is the Police 2から結構ストーリーが毎話毎話とは言わないんですけど、入ってくる回数が多くなってきているかなっていう感じがしますね。こうやって見てみると、なんか特段操作はできないですが、画面が揺れていって、Time for hot chocolate. Don't pay any attention to me. I'll evaporate in a second. Who are you? I'm Sean Moreno, secretary and dispatcher, office manager, sometimes even a plumber.I have a very wide range of responsibilities. It's easier to say what I don't do. What, and delivering hot chocolate to the offices? Is that one of your duties? No. Well, not usually. But I thought that this morning you might need a big mug of something warm. It's easy to catch cold from lying down in the snow at night. And we don't need you catching cold, right? No, that was one cold night. No, if you ask me, all nights are cold. What are you talking about?Hot chocolate with maple syrup, red pepper, and herbs. I should think I can manage to make this drink. Can't survive in Sharpwood without it. But I won't give you the exact recipe. Don't even ask. I didn't know what kind of cupcakes you like, so I brought a few. There's more chocolate in this one, less in this one, and there's no chocolate at all in this one. ジャックが一番切れるパターンなんじゃないですか、これ。Very tasty, but they get stuck in your teeth, so be careful.Oh, yes, and your revolver. I cleaned it up. Shines like new. If you need any bullets for it, Mr. Boyd, just... やっぱり切れたよ。なんか切れそうな気はしましたけどね。Secretary, dispatcher, manager, plumber, and Colonel Henderson's bitch? That about right, you fuck? That about it for your responsibilities? Think you can come into my office like that and call me Mr. Boyd, you fucking...Piece of shit! There aren't any bullets in it, Mr. Boyd. Oh, well, you want to see what I can do to you with a pistol with no ammo, you fuck? I'm a man of many talents, just like you. I have no doubt, Mr. Boyd. Actually, I'm a big fan. A big fan of your talents. You're a legend, Mr. Boyd. I look up to you. What are you going on about, you dirtbag? It's what you did in Freeburg. All your the plans, the whole operation.The story about the antique weapons, the Japanese businessman's money, the park construction project. I can't pick a favorite. Well, it's probably that case with the De Vroom painting. Oh, that was top class. You're the only man who's ever turned corruption into art. If someone were making a film about you, Mr. Boyd, I would... Listen to me carefully, secretary, dispatcher, manager, plumber.I don't know what you read here in the newspapers, and I've got no idea what your boss could be dreaming, but you got me wrong, okay? I was a scapegoat. I once let motherfuckers like you manipulate me, but I learned my lesson. So if you're gonna threaten me, you better just get it over with. No one's threatening you, Mr. Boyd. It's quite the contrary. Once you get to know Colonel Henderson better, you'll see you have nothing to fear. Like I said...I appreciate your talents, and Colonel Henderson appreciates them too, believe me. No, it's a lucky thing you arrived in Sharpwood when you did. The key you used to open my office. Leave it and go. you do know that I have copies, right? I could make 100 more. I said leave the key and go.If I see you in my office again, you will drown in a mug of hot chocolate. I promise you that.
You have nothing to fear, Mr. Boyd. You're safe here. さて、こっからじゃあいつもの勤務に入りますが、バーシー、これも新キャラだな、何の能力もないな、休暇から戻りました。しっかりと骨休めできたんですが、戻った途端に悪いニュース。フリーバーグにある兄の墓が何者かによってめちゃめちゃに捨てされたっていうんです。両親が泣きながら電話してきて知りました。一体誰がこんなひどいことをしたのか見当もつかないと。なるほど。で、墓の整理をするということですね。まあ、これはいいえか、もしくはフリーバーグに行くついでに現地の新聞を持ってきてくれないかという選択肢なんで、まあ、あの新聞持ってきてもらいましょう。続いてホーレスか。今日は二日酔い、二日酔いなら帰ってもらいましょう。マグアイア、ナシさん、実は30ドルかけたんですと。ネプチューン最後の誘惑、またこれか。でダイヤの6を殺したのはイッチーのやつだってね。フォンティーヌは最初からあいつを共謀、操作をしているふりをして、実はブダペストへ逃げる準備を着々と進めていたんです。賭けの行方を見守りたい、確認したいということで休んでいいかということなんですが、いや、あのさ、お腹が痛いとかさ、なんかちょっとそういう理由をちゃんとつけてきてほしいんだけどな。実はいとこが郵便局ガツマンですね。そこにあるコピー機を使って彼の持ってるネプチューン、これもネプチューンかい。1日仕事を休んでもいいですか。ダメと。ローゼンクランツ、ナシさん、今日はチャーリー・フレッチャーの葬儀、うん、まあ戻ってきてほしいなというところなので戻ってきてもらいましょう。でペンギンも、いやペンギンってさ、そんなやつだったっけ。まあ葬儀にはじゃあ出席してもらいましょう。グリムジーがだいぶ体力やってますね。あとホシズも、この辺りはちょっと要注意かな。あとはテーザー銃のカートリッジがないんで、これちょっと次回ちゃんと買いましょう。でテーザーのカートリッジを持っていて撃ちたいのはマグガイアあたりにカートリッジ持たせておきましょう。でホーレスはちょっとよくわかんないんで、まだね心を入れ替える前ですからね。でチューインガムの事件か。これ頭脳のあれ、ムラディアン、頭脳1は欲しいからね。ゴートホンはダメ、ホーレスダメ、あー黒沢、いやムジカだな。ムジカ体力減っちゃってるから、いやでもムジカこれ体力ゼロになっちゃうね。クリムジーに行かせる。じゃあ、いやいやいや、クリムジーが体力なくなっちゃうんでムジカ、いやムジカは行かせられないよな。となるとホーレスに行かせよう。どうせホーレス酔っ払ってるんで、出動させられないんでね。ただこの捜査に関しては全く新しい証拠写真を持ってこないんでね、やり方が合ってるのかなっていうのがちょっと疑問ですね。不法ビジネス、トレーラーパーク、男が酔っ払いに安い酒を売っているという情報ですね。酔っ払いに安い酒、怪しいな。670か、結構必要だな。マグガイアにゴート本じゃ足りないもんね。そうなるとフラワーポッツに行こうと思うんで行こう。で、墓地の方ですね。ジェントルオーク墓地。物品の取引を時々なさっているそうです。いや、まだそんなにしてないんですけどね。しかも普通の店では買えないような代物。ぜひ私に買わせていただきたいと。お礼にこちらの品物を提供。ですが、取引する前にあなたの信用できる人ということを見せてもらい。つまりこういうこと。2週間ほど前、まとまった量の上質なコカインが手に入った。そしてそれをどこかに隠す必要があったんですが、ちょうど近くの墓地で墓織りの仕事をしているじいさんに出会った。掘られたばかりの墓穴、墓穴に隠してくれたんです。問題はそのじいさんが昨晩ぽっこり行ってしまったと。で、そんな出会ったばかりのじいさんにさ、預けるかな。このじいさんが死んだふりしてさ、そのコカインを持ち逃げした疑惑ない。まあいいや。じゃあこれは、こういう体力使わなそうなのにクリムジーだそう。それに黒沢。そうか、忘れないうちにショップで買いましょう。革のブーツとか高すぎてね、コーヒー、ミルク、この辺のもの買っとく。コーヒーでしょ。
あとはパプリカ。パプリカパウダー結構高いね。あとはツナ缶。あとは石鹸でしょ。カミソリの刃。なんか役に立ちそうだね。トイレットペーパー。製薬部。まあこんなもんかな。本当はカートリッジが欲しいんですけどね。で、迷惑行為ですね。薬局です。若い女が薬剤師と言い争っている。間違った薬を渡されたというのだ。目撃者の話は彼女はカウンターを上に登って反対側に降り、正しい薬を探していると。なるほど。185なら無自覚でいいかな。僕の奥さんも薬剤師なんでね、この手の話はたまに聞くんですけど、二重三重のチェックがかかってるんで、そうそう間違えることはないみたいですけどね。容疑者のトレーラーハウスの外にボートルが入った箱が積まれている。箱にはラベルが雑に貼られており、箱の一つには野球バットが置かれている。メガネをかけた背の高い男が金を稼ぐ、まあ、こいつが売ってるんでしょうね。どうしようかな。じゃあステルスで、ポッツのステルス性能を使って忍び寄りましょう。 OK だ。さすがポッツだな。ポッツはじゃあさらに発砲か。発砲スキルちょっと鍛える。発砲スキル鍛えよう。ラッキーショット、もう一発撃てるといいね。これミッションが発動した時に結構銃は重要ですかね。ベーカリーですね。毛皮のマフラーをした女がウィンドウにレンガを投げた。前日にその店で買ったパイに毒が入っていたという。いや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 、そうそう入ってないでしょ。マグガイア送ればいいべ。マグガイアはスピード以外はほぼほぼあるからね。ナシさんですね。ああ、ナシさん、成功です。これ、墓の話ですね。OK だ。4000。これはありがたいね。しかも、この新しい店ちょっと覗いてみますか。コーラ、僕コーラ好きなんだよな。ちょっとコーラ買おう。金の延べ棒、宝石、ヘロイン、コカイン、タイム、タイマーとか買っとく。じゃあ1個ぐらいね。あとはコカイン、ヘロイン、コカインも買っとこう。金がどんどんなくなってるな。ハマキ、ハマキも必要かな。葉巻とタバコも買っとこう。なんかこの先必要になる可能性大なんで、ね、あとはテーザーのカートリッジだな。金がないのがちょっと気になるな。ローゼンクランツと遠近が戻ってきましたね。続いて 薬局の方ですね。女性は軽い鎮静剤だと思って薬を一錠だけ飲んだところ意識を失ってしまったと。どうしようかな。まだ眠っているじゃないかか、どんな病気なのか尋ねるか、薬を試してみる。薬を試してみるはないな、さすがに。 OK だ。犯人を捕まえましたね。で、抗生物質を見つけた。ちょっと売っていきたいな、こういう抗生物質系もね。ムジカはじゃあパワーを1にする。KO 結構重要だからね。 KO でワンパン KO できるのはちょっと。売れるものは売っときたいな。売る、何を売る。金になりそうなもの、大麻、さっき買ったばっかの大麻を売るのはバカバカしいからな。薬は、薬、抗生物質は売れないの。抗生物質売りたいんだけどな。ちょっと売れるものがないな。ちょっとないよね。心配なのがお金がね、毎週2万ドルという結構まとまった金が必要なんで。じゃあベーカリーですね。ほんの一かけら食べただけで心臓になった。毛皮のマフラーをした女は大声でまくし立てるとレンガを一つ手に取って中に入っていた。パイの品質に不満を持つ他の客たちも列を作り始めた。なるほど。まあ、ここはパイを食べてみようよ。いやでもパイ食べるとマグガイアがあれだな。マグガイアが入院する可能性があるんでやめよう。
でサイレンを鳴らしたらビビらせたと、モーラを向けるだけは別だった。彼女はレンガを手にケーキ職人を脅している。ここじゃステルスを使ってもう一回は忍び寄って確保だ。 OK だ。で、桃の缶詰ね。クリムジーはもうちょっと休ませないと無理なんで、新人物ですと。通報者はスタジアムの後部席で狙撃銃を持った男を目撃。いつも現場までジョギングしていくんだけど、近道でスタジアムを取っていくんです。でももう怖くて通れないと。頭のおかしいスナイパーに狙撃されたらたまらない。まあそうだね。ただこれはね、誤報でしょう。さすがにスタジアムにさ、スナイパーはいないと思うんだよな。自動車強盗に行きます。ガソリンを入れるために止まったゴミ収集車の運転手がトイレに行っている間に2人の10代の若者たちが運転席に飛び乗り、そのまま走り去ったと。なるほど。850。じゃあこれはマグアイアーに黒沢、さらにディフォールも出そう。マグアイアーは頭脳ステルス発砲でしょ。パワーのある人間連れて行きたいな。ガッツマンに変える。マグアイアの代わりにガッツマン、これでいこう。出たー、出ましたよ黒沢さん。黒沢さん、心を入れ替えたはずの黒沢さんが、じゃあマグアイアを送るよ。この二人で行けば間違いないでしょ。黒沢の野郎。新人物は、よし、ゴー。ホームレスですね。パトカーがゴミ収集車に追いついた。運転しているのは10代の少年と。どうしようかな。ゴミ収集車のガソリンがなくなるまで追い回すか、タイヤを打つか、道路の道端に追いやるかだな。まあとりあえず一番安全な追跡をしていこう。ゴミ収集車はガス欠となりエンジンがストップ。少年たちは運転席から飛び降ると狭い路地に逃げ込んだ。は、少年たちの後を追いましょう。スピードのガツマンで。逃げられたか。ガツマンの足では追いつけなかったんだな。続いて殺人未遂ですね。凶悪されて命の危険を感じていると怯えた少女から通報。デート中に相手の職業を聞いたんだけど、その人教えてやってもいいけど、そしたら君を消さないといけないなんて言い出したと。なんか誤報臭いけどな。さっき誤報あったばっかなんで、ここはじゃあローゼンクランツ、それに無事かで行ってもらいましょう。犯人取り逃したの痛いな。さっきのね、ゴミ収集車の強盗事件。今日はこのままミッションがないとありがたいんだけどね。新人物です。開いた墓の近くに不審なほど大きなバッグが置かれている。軍のミサイルではないかと目撃者は考えている。これ誤報だな。わあ、そしてそう言ってたらミッションが来てしまった。葬儀場の支配人によると、武装した男たちが墓地に侵入、埋葬されて間もないヘンリー・クライミングの墓を掘り起こし始めたという。支配人はそれを止めようとしたが肩を打たれて小屋に逃げ込んだ。通報を受けた時の状況からさすがに犯人たちは最終的に小屋に押し入ったらしい。そんな中、彼は犯人たちの話していたことを報告。犯人たちはヘンリーの遺体を掘り起こし、客にそれを届けようとしているということだな。これはちょっとギリギリまで待ちましょう。1時までにミッションは行えばいいはずなので。殺人未遂は誤報だったかってことは、こっちは誤報じゃないぞ。間に合った。開いた墓の近くに不審なほど大きなバッグ。875。いや、これポッツに黒沢、お前今日働く日ないな。さては、黒沢、本当に黒沢って言いたくなるな。
1時まで戻ってきてよ。遺体安置所ですね。ナシさん、科学の分野における私の功績についてご存知ですよね。実は最近自白剤を開発と、きっと有用なものになるでしょうということですね。でもその前に死者を蘇らせる薬を開発したい。実は成分も考案済み。コカイン、コーヒーの粉、そしてパプリカ。コカイン買ったけどコーヒーとパプリカがないな。とりあえず黒沢を送り込んでみよう。大量の汗も駆けつけてないだろう黒沢。お前大量の汗をかいてしまったってさ。いやいやいや、お前駆けつけてないだろう黒沢。あー、じゃあペンギンでも送る。必要なものがないと。あー、じゃあ必要なものが溜まってからにしましょう。黒沢の野郎。ホーレスを送り込んでいたチューインガムの方は新しい手がかりなしと。でムラディアンの方もなしか。まあとりあえず2人に戻ってもらおう。もう待てない、やるしかない。行きましょう。マグアイア、ガツマンが送り込めないのか。まずホッシーズ、フラワーポッツ、まあ上から順ですよねこの辺りは。にディボールも出そう。この6人体制でいく。なんなんだよ黒沢お前マジで。じゃあホーレスもなんか怪しそうだよ。あ、ホーレス行ってくれた。なんかホーレス勝手な行動して死にそうだな。こちらに振幅していない場合、信頼していない場合、確か勝手に動く疑惑ありましたよね。このミッションは確実にこなしたいけどどうだろうな。まずはスプーン。実はシャーブートの写真家、ご希望であればリベウンに飾るのにぴったりな最高にかっこいい顔写真を撮りします。今手掛けている空の色は土の色というプロジェクトのために墓地で写真を撮っています。フリーバーグにできたばかりのアーティカスギャラリーで写真展を開けたらと思っています。いい写真を撮るためなら雪の中でも泥の中でも張っていきますし、深い沼に入ってだって入っていきます。愚痴は痛くありませんが、靴が濡れたまま一日中美しい風景写真を撮っていて風が長引くことだってあります。質のいい靴っていうのは見つけるのが難しいと。革のブーツを見つけてきてくれ。革のブーツ高かったから買ってないんだよね。じゃあ次、ラルフ・ハーマン。なんでみんなそんなに墓地を怖がるのか。この年になってもさっぱり理解できない。死人は誰にも迷惑をかけない。本当に恐ろしいのは死人じゃなくて生きている人間。それでな、あの時も墓地で一人で酒を飲んでいた。静かで平和だった。酒を飲むと休みが、体が温まるだろうということですね。それで例えばこの頭、ひげはたっぷりあるけど髪はどんどん薄くなるばかり。まあそうですねこいつ。なんかひげのところにボタンみたいなのついてるの何あれ。いっそのこと全部剃っちまいたいんだが、この変じゃクソみたいな髪の仕方に入るな。まあそうだろうね。髪剃り、フランクスの髪剃りの刃、確かに確か買った気がする。あげよう。実は今日も墓地に行くつもりだったんだが行くのはやめた。廊下で突っ立ってたらラジオの天気予報が聞こえた。吹雪になるっていう。雪があんまり激しいと酒がボトルにどのくらい残ってるか見えづらいと。全然いい情報じゃないじゃん。ファウラー、男が3ヶ月前いなくなったと。夜遅くに出張から戻る途中にハンドル操作を誤って車から、道が外れちゃいましたと。夜遅くに車で帰宅するのはやめてって何度も言ったのに全然聞いてくれなかったと。できるだけ早く君の顔が見たいっていう顔じゃないんだよなこの子はね。出張から戻るときには彼がマリファナを買ってきてくれて、寝る前に一緒にそれを吸って楽しい時間を決めていたと。で今回はそのマリファナを捧げたいということですね。タイマー買ったよね、あげようじゃあ。音は火が好き、物が燃えるのを見るのが好きだったと。マリファナを吸いたかったのもそれが理由。もちろん死んだら火葬してほしいとも言っていた。お葬式以来彼の肺が収められている場所を毎日ずっと訪れている。でも今日はなぜかそこに入れなかった。入り口のところに男が一人座って何かをしていた。何をしているのか聞いたが改装工事中。なるほど、じゃあこの入り口には近づかない方がいいということですね。じゃあスキルを割り振っていきますか。もう絶対欲しいスキルは決まってるからね。まずは星図、サイレンサーは絶対欲しいのと、フェレットも欲しい。あとはそうだな、
ワンパン KO も絶対欲しいでしょ。あと、シャドウだな。このあたりはもうね、鉄板で欲しいんですよね。エフェレット、シャドウ、あと、そうだな、ワンパン KO。みんな同じようなのになっちゃうんだけどね。フェレット、シャドウ。サイレンサー持ってなく、クリムジーは KO でしょ。あとは、ピッキングとかいらないからな。シャドウは欲しい。尋問とかもいらないからな。カメロン、まあ、とにかくね、攻撃を受けないようにするっていうのが重要なんで、タイタンをつけてあげよう。じゃあシャドウはつける、ワンパンつける、カメレオンつける、あと見張りをつけましょう。無時間には、ホーレスはシャドウしか持ってないね。じゃあこれでいきます。まあ、ホーレスが多分今回殉職する可能性がありますからね、勝手に行動した場合。問題はホーレスの勝手な行動でこちらも発見されると。ああ、勝手に行動した、いきなりホーレスが。何してやがる。あそことあそこにいるね。まあ、最初は割とバリバリ進んでいっていいと思うんで、二手に分けますか。じゃあ、あそこに小屋があるな。こっちの小屋もちょっと覗きに行く。入れるね、こっちの小屋は。こっちの小屋はどうだ。こっちの小屋は入れなそうですね。3人いるのは確認しました。お、犯人が中に一人いて、荷物もあるね、一個。やつをボコる必要があるんで、クリムジーではない、ムジカですね。ムジカをこっちに派遣しましょう。お、見つかるぞ。よし、見つかってない。今のところ大丈夫だな。犯人を確実に確保していこう。ワンパン KO。 よし、まずは一人確保ですね。うわ、あそこにいたか。完全に見逃したな。
こいつをうまく倒せないな。どうする？そしたら、ちょっと待ってね。まずはワンパンで KO しよう。でこいつを逮捕。これで2人目確保ですね。で無事家の方はこの荷物を回収して金に変えよう。よし、目の前を通り過ぎた。逮捕できないか。逮捕できないとなる。殺すしかない。殺そう。中に一人いるね。あんなとこにいるか。危険だな。あそこにもいる。ここは絶対に見つかっちゃいけないとこだな。バカ野郎、危ないぞ。しかもなんか罠はそっち行っちゃいけないところじゃないか。なんでそっちに行くかな。そっちに行っちゃいけないよって言われてたはずなのに。これは荷物を回収して、まあホーレスが死ぬ分にはしょうがないな。Roger. 580. うわまずいな。
一人はあっちに向かった、もう一人はこっちに来てるけど、うわー危ないな、大丈夫か、ちょっとドキドキするね。オーレスは死ぬ可能性が高いな、このまま行くと。とりあえずホッシズでこいつを確保。あ、こっちも行けるな。ちょっとこっち行ってみる？うわ、犯人がいるぞ。よしよし、行かなくて正解だよ。Roger. 犯人はこのまま行くと殺すしかないんで、ムジカを先生に吹きさせよう。後ろから殴れないか、スタンガンだな、スタンガンでやって逮捕しよう。よし、ここまで順調に来てるよ。まあ、一人殺しましたけどね。よし、見つかってない、こっちも見つかってない、大丈夫だな。バカ野郎、何やってやがるんだ、死ぬぞ、ホッシズがマジで。いや、ちょっと危険だけど賭けに出よう。殺す。あとはどっちに来るかだな、やつが。さあ、ちょっとドキドキするけど、なんとかこのまま行ってほしい。撃ってきた。撃ってきやがった。こっから抗争が始まるな。そうなるよな。ホーレスのやつ何やってくれてんだ。くそー、こっからはもう打ち合いだ。ホーレスのやつのせいで死人を出してしまった。くそ、こんなところにも、こんなところにも罠があったのか。当てろよ。くそ、外した。サイレンサー使ったけど、いや、これは壊滅的なダメージを受けるぞ。てか、当ててほしかったな。
よし、よくやった。まあそこは当たらないよ。うわ、これはない。ボッツが死んだはないわ。ちょっとすいません、やり直しをさせてください。いや、ホーレスだよ、マジで。ホーレスマジでダメだ、外したい。ホーレスを担当捜査官から外したいわ。クソ、ホーレスがいる限りなんかうまくいく気がしないな。ホーレスが暴走するのは分かったんで、もっと段取りよく攻略をしていかないと、ホーレスのせいでチーム全員が死ぬな。そのことがよく分かりましたね。もうちょっと攻めていこう。ホーレスがマジで使えないということがよく分かったので。多少危険でもガリガリ進んでいこう。こいつらの行動パターンはさっきと同じようには見えますね、今のところ。問題はこのホッシーズだよ。ホッシーズの行動パターンも一緒っぽいからな、今のところ。気づかれたか。Roger. しょうがない、撃っていこう。ここまでは順調だけど、ホッシーズが暴走するのか早いかどうかという、まあ、そこだけだな。ホッシーズの暴走が始まるとかなり危険なんで、ホッシーズの暴走が始まる前に数を減らしておきたい。うわーみたいな言い出すからね、ホッシーズが。ホッシーズじゃない、ホーレス。ホッシーズはね、
全然、うん、ホーシズは全然頑張ってくれるからね。ホーレスだよ、暴走して罠にはまってたわ。ギャーみたいになるのは。いやーこれ小包は欲しいよ。何があるのか知らんけど金が必要だからね。あと3人4人といる感じだな。気づかれてはいない。大丈夫だな。ここも気づかれていない。 OK だ。こっちに気づくなよ。よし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 、いい感じできてるぞ。ホッシズが罠にはまるのがもうそろそろだからな。ここは逮捕しよう。あそこにいるのか。こっち向かれたら危ないな。いやー次のターンで多分ホーレスがギャー。よー、ここで発見されたか。大丈夫か。かわしてくれよ。手を打たれた。そして発見されたか。よし、ここからも銃撃戦で一気にキリをつけよう。ナイスだ。あの距離で外してくれるって超ありがてえ。さあこっからも銃撃戦だぞ。この距離で死ね。 OK だ。オッツは戦力外か。くっそー、外した。もう一発だ。ここで仕留めてくれ。ローゼンクランツの銃の腕にかけるしかないが外した。くー、いや荷物運んでるどころじゃないよな本来は。
しょうがない、ここは撃って出よう。無時間の銃撃能力にかける。 OK だ。フェレットはみんなつけてるからね。うわ死んだ、ポッツが死んだか。マジか、ポッツに代わる有能な警官なんていやしないぞ。いや痛すぎるわ、ポッツが死んだか。Roger. 外すねここ。撃たれた。よし、まあ、ポッツの犠牲があったけどしょうがないな。いや今度は何なんだよっていうぐらいさ、ホーレス動かないよね。ポッツの尊い犠牲があったけど犯人は鎮圧しましたね。ポッツ、連射、フェレットは欲しいからねみんな。ムジカは阻止、敵の移動中に最初に目に3人に発砲ね。シューター。いやー、ポッツ、痛いわー。まあ、葬儀の手配をしましょう。ポッツが死んでしまったんでね。新人物は強行。ムジカは4日間入院と。ポッツが死んだね。ちょっとポッツに代わる有能な人材を確保していかないといけないな。まあ、ローゼンクランツ、マグガイア、ガッツマン、この辺りがポッツの後継者として育ってもらわないといけないですね。さて警官を雇おう。優秀な警官が欲しい。ジェイコップにブラディ、あとディアーヌで、スタンガンのカドリッチ、いやあれが欲しかったんだけどないね。あと2タブしかないからね。まあ、じゃあしょうがない。で来週のシフトだ。ホッシーズは休ませるしかない。ローゼンクランツ、ガツマン、アーロノビッチ、キンメルがなどうだいって感じするもんね。シャイニーでしょ、ブラディ。ブラディ、ナシさん、子供の頃から自分はガングの兵隊の武器よりも制服の方に興味があった。縫い目の品質とかボタンの色とか素材の重さとかね、少し大きくなってから自分で服のデザインや配方もするようになりましたと。勤務中に、着ることができたらいいなという夢を見ながら、あとはクローゼットから出してしっかりアイロンをかけるだけだと。はあ、ダメだ、出勤しろ。げ、何なんだよブラディとか。ふざけんなよブラディとか。
なめてるだろう、黒沢出勤次郎。で、デメアーズ、これ雇ったやつですね。スーパーロックも出てもらう。クレイトン。ゴートホン。バーシー。ムラディアンを休ませよう。それにペンキ。この、うわ、出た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 。何のリハーサルだよ、もう。しょうがないな。はい、ということでね、ここまで目にかけてきたフラワーポッツが死んでしまったんで、ちょっと気落ちしてますが、そこに雇った新しい警官も名前は知らない、ブラディだっけ、いきなり辞めやがったからな、ちょっとしょうがないですね。じゃあ次回この続きをまたプレイしていきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。